どうも、ゆうまです。日本一周を目指すスバル R2D2 号を沖縄で制作しています。 Hey guys, it's Yuma. I customize my car Subaru R2 as Star Wars R2D2 and then I will drive this car around the whole Japan after customization. If you're interested in, please subscribe to the channel. By the way, ところで皆さん、 I have some news I should tell you. ニュースがあります。まあご存知の方もいると思うんですけど、ついについに We have reached 1,000 subscribers! I'm so happy! I really appreciate your support! 皆さんのおかげで無事にとうとう達成することができました。1000人チャンネル登録者数、マジで嬉しい。長かった。まあ他の YouTuber さんとかをもうすごい勢いでバッて達成する人もいるんですけど、まあ僕の道のりはそんなスムーズなわけではなく長い道のりでしたけど、まあ今後日本一周していくにつれてまたいろんな人とつながっていくと思うんで楽しみです。そしてこれは僕だけの成果ではなくて皆さんと一緒に成し遂げた成果ですので、何か美味しいものを食べてお祝いしてください。まあそれでも感謝です。ありがとうございます。 So this is not only my achievementBut also yours as well, right? We built achievement together. We reached 1,000 together. I can't thank you enough. But please have some special dinner or lunch to celebrate it. Maybe you should have some Kobe beef barbecue. Doesn't it sound good? Anyway, thank you so much. ありがとうございました。またこれからも頑張りますんで、一緒に日本一周に向けて、違うな、日本一周を楽しく、このチャンネルを盛り上げていきましょう。というわけで本題に入っていきます。今回はこの R2D2 号のブレーキシステムをアップグレードします。 I'm gonna upgrade brake system of this car this time. I'm gonna replace brake rotor disc and brake pad which has a more stopping power. というわけで今回はブレーキローターディスクとブレーキパッドの2点を交換していきます。純正よりもさらに制動力があるやつなんで、この車がさらにストッピングパワーを得てもっと安全に for more safety and more fun driving、 安全と運転の楽しさがこの車にさらに加わります。というわけで早速作業開始。 Let's get started。はい、今回交換するのがこちら、ディクセルのブレーキパッドとディスクローターで、パッドの方は M タイプっていうやつで、ダストが少ないやつ、ダスト低減されてるやつで、でこっちのローターの方は PD タイプって言って、まあ、純正よりはいいものなんですけど、スリットが入ってないやつ、スリットが入ってる SD タイプだったかな、でも良かったんですけど、でもやっぱ基本がストリート仕様なんで、スリットが入ってくると音とかブレーキなきキキキキってスポーツカーみたいな感じになることがあるらしいんで、まあストリート仕様なんでこっちをチョイスしました。 So this time I'm gonna replace brake rotor, disc rotor and brake pads. The brand is Dixel. So this one, dust, brake dust reduced, good one, type M. I don't know what M stands for. M, medium, man, machine, I don't know, it's okay. And then disc rotor.This doesn't have a slit like the lines, because if I prefer that one, so it makes some noise, brake noise. Mostly I use my car like a public road, not the circuit. So I don't need that super stopping power. But these are still much better than the stock models. 純正よりは全然性能がいいんで、今回試してみます。よし、じゃあちょっとオープンしてみます。はい、
I unboxed already. So, 箱を開けてみました。で、こんな感じ。やっぱ新品は、shiny, shiny, brand new. いいですね。で、ベンチレーテッドなんで、こんな感じでフィンがついてるんですよ。放熱性もバッチリ。いいですね。で、こっちに腐食加工っていうか、錆びないようにちょっとコーティングみたいな感じされてるらしいんで、純正と比べては錆びが出にくいという感じですね、ローターに関しては。 So it has a special coating so that it's hard to get for brake rotor rusty good protection from rust. And then this is brake pads. Ooh, looks like a golden color, gold. Probably it matches my car.Because raised wheels. で、グリスもついてて、うん、いいですね。シムも、最初からついてます。So cool. ちょっとホイール見てみますか。ホイールがブロンズなんで。で、キャリパー赤。で、これが入ってくると。まあ、そんな目立たないから、まあ、いっか。どうせ見えづらくなるもんなんで。よっしゃ、とりあえずつけてみましょう。はい、取り外したんでちょっと比較してみます。こちらが純正品でこっちがディクセルで、重量を測ってみたらこっちが 1.7kg でこっちが 1.8kg、 まあ誤差の範囲内かもしれませんね。 So let's compare the stock part and the Dixel one. The weight, this one is 1.7kg and then this one Dixel 1.8kgAlmost the same, just only 100 differences. So almost the same. And then let's check. やっぱ錆びてますね。純正でベンチレーテッドなのもすごいですけどね。スバルの軽自動車。このフィンがあることによって放熱性が上がるみたいですよ。冷却性能っていうか。で、ディクセルがこんな感じ。うん、新品なんでやっぱ錆びてないですね。じゃあこれをつけてみますか。うわ、サビで汚しちゃった。 It's OK。 あ、そうそう、ブレーキパッドに関してもちょっとチェックしてみますか。これは新品なんで厚みが結構ありますね。で、こちらが取り外したやつ。一応厚み的にはまだまだ使えそうなんですけど、まだ痛い。この新品の半分ぐらいですかね。よっしゃ、じゃあグリスなど散布して取り付けていくか。今テスト走行ですけど、ブレーキのフィーリングをチェックしてみましょう。うん、以前と比べてこのブレーキの効き始めがちょっと早めに来るかなって感じです。もちろんその後はしっかり効くんですけどね。で、注意しないといけないのが、この新品のブレーキパッドって当たりをつける、当たり付けみたいな感じで、だいたい200キロぐらい200キロ以上
走らないといけないんですよ。そこからちゃんとしっかり効くみたいな。それまでは無理な急ブレーキとかそういったのは、そういった操作はしないようにって注意書きに書いてありました。まあちゃんとまだ当たりをつけてないんですけど、それでも初期制動っていうんですかね、引き始めがちょっと早い感じで結構いい感じのフィーリングです。まあブレーキを踏んで車が止まるまでの距離を短くするにはパッドだけじゃなくてタイヤも重要になってきますけどね。今のところは一応ブレーキパッドとローター変えて、まあ日本一周出発前ぐらいに、直前ぐらいにタイヤも新品に交換したいと思います。とりあえず今タイヤの新品の候補がブルーアース、横浜のブルーアース、ブルーアース GT ってやつです。ウェット性能も結構高いんですよね。エコタイヤでありながらGT ってついてるだけあって、結構スポーツ走行もガチなスポーツ走行向きではないと思うんですけど、まあまあそれなりにいい感じのエコ性能とウェット性能、まあグリップ能力、快適性だったり全部両立できてるみたいです。うん、やっぱりいい感じで効きが早いんで、ちょっとブレーキR2 のブレーキってちょっと奥が深いような感じなんですよ、純正状態では。それが若干手前に効き始めが来たんで扱いやすいです。はい、テスト走行行ってきました。ブレーキのフィーリングが much better than before ですね。以前よりもかなりブレーキのフィーリングが良くなってました。これでさらに安心して楽しくドライブができると思います。まあ、気になる人は一応商品のリンクを概要欄に載っけておくんでチェックしてみてください。ディクセルのブレーキローターディスクとブレーキパッド、純正よりも錆びにくいし、で僕がチョイスしたタイプ M っていうブレーキパッドはダストも出にくいので、ストッピングパワーがプラスになりつつダストも低減されると。というわけでホイールも汚れにくくなったり安全性も上がったり、ホイールが汚れにくくなると掃除が楽ですもんね。うん。というわけで皆さんも興味がある人は使ってみてはいかがでしょうか。というわけで今回は以上になります。あ、そうそう、もう一つお知らせがあります。 I have something to tell you. One more thing. Like Steve Jobs. One more thing. 3月26日日曜日 March 26th Sunday in Okinawa. 沖縄で There's an American military baseWhich is called Camp Schwab in the north area of Okinawa. Camp Schwab っていう米軍基地が沖縄の北部にあるんですけど、そこで Camp Schwab Festival っていうのが開かれます。その際にカーショー、モーターショーみたいな、車を展示するイベントがあるんですけど、その中で、そのイベントに僕の車出展することにしました。初めてです。超緊張してる。しかも my first time.To apply for like a car event, I'm so nervous. めっちゃ緊張してるんですよね。 And then it's gonna be on American military base. 米軍基地なんで、初めての出展が米軍基地、めっちゃ緊張しますね。というわけで、もし沖縄在住の方で時間がある方、まあまあまあ県外に住まわれてる方でも時間があれば、わざわざ僕に会いに沖縄に来ていただいても構いません。っていうかめちゃくちゃ嬉しいです。多分イベントでは不安な顔めっちゃしてると思うんで、それをいじりに来てもいいし、頑張ってるねって応援しに来てくれても嬉しいです。というわけで3月26日日曜日、キャンプシュワーブで、午後1時から午後9時まで、 26th Sunday between 1pm and 9pm I'll be there for you. So please come for meというわけで参加するので、まあ興味がある人は見に来てください。で、その様子も撮影できるのかな、わかんないですけど、動画撮れるんだったら動画も撮りますんで、来れない人のために楽しみにしててください。というわけで今回は以上になります。That's it for today. Thank you so much for watching. If you're not our channel's subscriber yet, please
please subscribe to the channel and don't forget to hit the like button too. もしまだあなたがこのチャンネルのチャンネル登録者ではない場合は、まあ、チャンネル登録しててもいいかもしれません。今後の楽しみが増えるかもしれませんよ。あ、もちろん動画の高評価もしていただけるとすごく励みになります。またチャンネル登録者数次は1100ってちょっとずつモチベーション高めていくのでよろしくお願いします。というわけでまた次回ですね。バイ。